小吉、大吉、アミ吉です。はい、ということで今回も動画撮っていくんですけども、今回は、ロイジャイですね。ロイジャイの、今流行りのロイジャイのね、立ち回りをね、紹介したいと思います。リプレイ解説というか、まあ、立ち回り紹介ですね。まあ、この試合はね、そう、この試合初めて、この流行りのロイジャイと当たって、まあ、立ち回りがね、あんまうまくいってないんですけども、まあこれ戦ってね、分かったんで立ち回りが。まあこれは別に参考にするというよりかは一緒に見てね、まあこうした方がいいですよっていうのを話せたらなと思います。で、まず、このロイジャイ、エレスピリのロイジャイ、このロケ砲のやつですね。ロケ砲のやつは対空が、まあロケ砲は正直バルーン守れないんで、ハンターとファイボなんですよね。バルーン守れるのが。なので対空がめちゃめちゃ薄いんですよ。そう。で、ここのロイジャイは美味しいですね。そう。対空がめちゃめちゃ薄いんで、2倍からはもうこっちが永遠にバルーン飛ばすサイクルがね、作れるはずなんですよね。なので、そう、2倍まではできれば耐えた方がいいかなーって感じですね。で、そう、これ相手ね、うまいんですよね。海外のプロの方でね、最多が86ぐらい。で、ベストフィニッシュ3位でめちゃめちゃ上手い方だったんですけど。で、ここね、そう、ハンター潰そうと思ってね。そしたら、これ、雪玉とタルババ間違えたんですよ。これ、本当はね、雪玉打ったんですよね。雪玉打っとけば、多分突破できたんですよ。で、相手にファイボンを防衛で打たせて、カウンターバチコリ食らわなかったんですけど、これでね、このミスによってアド取られた上にカウンター来て、で、ここ相手上手いのが、ファイボンすぐ打ってくるんですよね。これがね、一番きついんですよね。で、スキャー当てたら LSP 追加されてね。うわ、きついと思ってね。いや、まあ、あそこのミスなければなーって、ここもう900まで行っちゃってね。いや、負けたかなーって思ってたんですけど、まあ、2倍入ったらね、もうこっちのターンなんでね。そう。最初のね、今のダメージ痛いっすよね。これブラフですね。で、これでハンター潰せば勝ちと思って行ったんですけど、まあ、ファイボ打たれてね。これでも一発入るんですよね。そうそうそう。で、ここロケ砲がね、トリトンのせいで後ろにノックバックしなくて、すぐ処理できて、トリトンもアイゴルで受けれると。で、ここはスケでね、バルーン回して、で、ここはもう本当にハンター潰すだけですね。で、相手がファイボ打つんでね、で、ファイブ打ったら、マス系がね、生きてくるし、なんなら、2周目のバルーン回ってるんでね、こっち。で、ここでアイゴレバルーンですね。で、相手が、アイゴレバルーンした時は、相手がファイブ持ってない時とかですね。で、これで、ギリギリ一発入ると。これでもう、雪のまま回して勝ちですね。もうほんと、今みたいな感じで、ただただね、2周、2倍入ったら、バルーン飛ばしておけばね、相手きついんで、そう。これは多分ね、多分相性いい。多分相性いいんですけど。あれですね。なんか変なミスとかしなければ。あとは、攻めすぎたりしなければね。2倍前にね、攻めすぎちゃうと、カウンターもらっちゃうんでね。で、次これですね。このロケ砲じゃない方。エレキの方ですね。こちら見ていきましょう。さあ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 。LSP がね、割と、てかロイジャイね、この LSP 型が流行ってくれたらね、美味しいんですよね。ヒースピのはちょっとね、まあ、あれも勝てなくはないと思うんですけど、LSP の方が楽ですね。さあ、これはボムタワーいて、で、マスケだしね。そう、LSP の方が楽なんですよ、こっちからしたら。なので、LSP がもっと流行ってほしい。で、ここは、そう、ここね、相手が、バルーン止める、あ、バルーンじゃない、マスケ止めるカードないなと思って。で、この雪玉、ハンターとかマスケとか、エレキが来た時に、来た時用にね、雪玉打ちましたね。そう、相手がね、これマスケに直接当てれるカードがあんまないんですよ。まあ、トリトン後ろからか、マスケルトンか、エレキジカってか、まあ、ハンターはなかなかね、切りたくないんですよ、相手からしても。こっちバルーンなんでね。そう、なので、今みたいな感じでね。で、これファイブ持ちなんですけど、ウッド切ってたんでね。
マスキ後ろから出しちゃって、で、バルーン行きますね、ここで。そう、この後ろにね、マスキいるのも相手からしたら、めっちゃうざいと思うんですよ。で、これで、相手ね、打っときたけど、こっちはね、爆破入れてね。なおかつ、アドも若干取ってると。ただ、ここで多分回収されちゃうけど。さあ、ここもいい受けですね。オッケーオッケー。これで、1アド取ってますね。で、ケツロイジャー生きたのかな、これ。どうだっけな。あ、ディガー飛ばしてね。そうだ、そうだ。で、エレキ来て、これはアイゴレで受けたかな？アイゴレで受けて、バルーンかな？確か。エレキってハンターも切ってたね。そう。ここでバルーンですね。さあ、これで、ハンターに雪の目打てばと思ってね、打ったんですけど、来なくてね。まさかの5防衛。これはね、読めなかった。まあ、でもね、爆破入ったんでね。で、そう、ここマスキ引っ張られちゃってね。これ予想外。これアイゴレ行くなと思ったんですけど。で、これマスキがね、勝つと思ったらね、負けちゃうんですよね。これちょっとやばいかなと思って。まあまあまあ、でもね、言うて守れるんでね。ボムタワーとこのユニットが強いですね。で、5キット後なんで、マスキ出してあげてね。オッケーオッケーって感じでね。そう、あそこはまあ、トリトンでね、引っ張られなければ、マスケが。こっちのバルーンの形、相手からしたらきつかったと思うんでね。で、ここで行きますね。これ、ファイブ来たかな？エレキか。で、これは飛ばしてあげて、また爆破入れるかな？そうですね。これで爆破入れて、ファイブ打ってね。もう相手は爆破も入れたくないと思ってね、多分打ったんですけど、それか、ワンチャンバルーンが入るって思ってね、打ってきたのか、どっちかですね。まあこうなったら勝ちですね。ハンター潰して、バック入れて、まあディガー削って勝ちですね。あれですね、本当に2倍までは別に攻める必要ないかな。攻める必要ない、それは嘘か。でも、その、無理にね、攻めなくていいと思いますね、別に。2倍入ったらこっちのターンにできるんでね。で、ここが本当、ヒースピじゃないだけでめちゃめちゃ楽なんですよ。回復されることがないんで、防衛がね、しやすいんですよね、かなり。で、後ろのマスキも、後ろのマスキが最強でね、相手がファイボとウッド両方使わないとマスキ処理できないし、そっちにファイボ使ったらボムターね、突破できなくて、ロイジャー全然刺さんないみたいな感じになるんで、そう、それでカウンターで、一発で持っていくみたいな感じのね、サイクル作れたらいいと思います。まあ、こんな感じですね、ロイジャーは。今の流行りのロイジャー、多分ね、勝てる相性だと思うんでね。まあ、まあ、困ってる人いるかわかんないけど。まあ参考までにしてみてください。ということで、この動画良かったらチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。